どうもデイジーです。というわけで本日は12月19日、新たな願い消装備がやってまいりましたというわけで、こいつを一体紹介していきます。こちら、海洋の心、ダイヤの首装備だね。いやー、首はね、追加打撃とか追加射撃とか、いろいろ入るから美味しい装備でございますね。ちゅうわけで願い家他にも見てまいりましょうか。今回の願い家の景気は、お、これ、魔法耐性入ってるじゃん。嬉しいね。で、電撃耐性と、ちょっと魔法耐性はお肉とかで上げることができないので、やはりこういうガチャでね、ケーキでピョキッと出てくれると、嬉しい、美味しいところでございますね。というわけで他には、螺旋の王の変身インクと、スター社の変身インク。なんか魔法系だね、今回のインクは。そんな感じで、早速、引いていきましょうか。ほいほいと、さあ、パパパッと出てくれると嬉しいんだけどね。なんか最近はね、そうそう、たくさん使わなくて済んでいることがあるので、まあ、パクッといけるんじゃないでしょうかね。というわけで、20回目で英雄チェイズが来たね。英雄チェイズは、23回目来ました。海洋の心、ディープブルーのダイヤのネックレスというわけで、ダイヤのネックレスですってよ。というわけで早速見ていきましょう。海洋の心、装備レベル150のネックレスですね。で、ダメージを8追加と、で、命中を24上げる。まあ、防御とか回避とかダメージとか命中系は平均値って感じだね。で、能力の方を見ていきますと、耐久プラス15、で、生命成長プラス5。さらに見てください、これ。運勢プラス10。パーセントつわけでね、パーセンテージで上がるんですよ、運勢が。これは、ガロックするときに絶対使えるでしょうと。他には、HP 満タン時の与える物理ダメージが 10% 上昇。ちゅうわけで、物理ダメージなので、これは遠距離射撃系に特化してるかな。さらに 10% の物理と魔法ダメージを軽減。ちゅうわけでね、いやー、ダメージ軽減もあるし、与えるダメージ 10% 上昇と、まあ HP 満タン時なんだけれども、つうのがあるし、運勢のプラスもある。なかなか、なんだろうな、パーセンテージで上がるので、特化させればさせるほど上がりますよっていう感じの装備だよね。とりあえず首につけてみるんだけれども、現在のデイジーは運勢101プラス123と、どれだけ上がるのかいう感じでつけてみます。とほい224がやっぱりね、いい上がりだよねこれね。101プラス144と、これ運勢上昇すごくいいんじゃない。だって運勢って魔法命中は上がらないんだけれども、物理攻撃、あと遠距離攻撃、遠距離射撃の命中を上げてくれるっていう結構重要なね役割を果たしてくれております。まあ日常使いでもかなり使えるんじゃないかなという感じでございます。でこれをね、ちょっと運勢系を上げまくってさらに納税しますよ。現在僕の幸運値はこれ354というわけでね、つけてみましょう。354がどう変わる。375か。この 10% は食べ物祝福とか納税祝福とかの前に 10% がプラスで入るんだね。なるほどね。575つわけでやっぱり21しか上がってないね、現在のデイジーは。幸運のリンゴとか、あとそもそも自分の運勢の値にのみプラス 10% がかかって、この祝福された食べ物とか納税者とか幸運な場所だったりとかで上がった分には 10% がかけられることはないということみたいですね。そっかそっかそっか。うわー、これ最終値にプラス 10% でかかってくれれば嬉しかったんだけれどもな。やっぱ二刀流とかよりも両手持ちですげー一撃をバコンと出しますよっていう装備だったりとか、あと遠距離射撃とかで効果力を出しますよっていう系の武器だったら、クリティカルとかも入るとすごいダメージが増えるので 10% 上昇するっていう、これが普通についてる首飾りっていうだけでもかなり強めではありますね。で首飾りってこの追加打撃追加射撃っていうのがつくんですよ。でさらにその土付きを狙うことができるということで、このダイヤの
この海洋の心くんは伸びしろがある、まあいわゆるその下地となってくれるタイプの装備ですね。これほらエンチャント容量を見てみるといいんだけど、これ1305しか食ってないのよね。元々のエンチャント容量も2975とね、かなり高めなのよね。ので海洋の心は引いてすぐめちゃくちゃ強いよっていうのを実感できる装備っていうよりかは、こいつを元にして土付きの厳選をしてあげるっていうことでかなり強めな装備に変貌してくれるんじゃないかなという感じですね。もし土を3つつけてみたいとか、限界突破をモリモリさせたいぜっていうようになると、海洋の心はいい下地になってくれるんじゃないのっていう感じですね。というわけで今回はね、ほんと首装備1個というとてもお財布に優しいガチャだったので、とてもとても短い動画ではありましたが、なかなかこの子をやろうとすれば化けるんじゃないかなといったそんな感じでございました。まあただ運勢プラス 10% がね最終値にかかってくれれば超嬉しかったんだけど、ガロクに使えて、まあ幸運プラス 20-30 程度でもガロクの時にね、まあ気休めでつけることもできるので、そっちも使ってみたらいいんじゃないかなと思います。というわけで今日の動画はこれぐらいにしておきたいと思います。また次回動画や配信でお会いしましょう。バイバーイ。